ちょっと待って。ピークは AK とかでやっても意味ない感じで、アウプだからこそ。まあ、意味ある。意味は。あ、大人げない。ああ、そういうこと前もってアウプ持って勝負するって感じか。あれああ、撃ったやろ。これも11本選手にするか。カジュアルだからあれか。終わるか。8本出るか。いや。おお来た。殺すからな、俺ここで。当たっとったのか。あと取った足。やばい、取られる。やめて。取ったなんだこれ。あー、じゃあ橋本入れて 2.2 にするか。お前も来いよ。JPC そう。間に合わない。いや、間に合うよ、結構。こっから時間が結構ある。どこどこなんかめっちゃかっこよくしないけど、配信。お前、せこいぞ。アウプでやった後に武器持ちかやがって。性格悪っ。性格悪っ。最近、なんだろう、回線悪いな。アップが強すぎる。このゲーム。ヘッドショット狙わない。勝てね沼。さっきのやつ見てからこれ見ると沼。沼。おー、うまいタカ負けちゃうんじゃん。いけいけ走れ走れ巻き場を巻き場を持ちます。タカ負けちゃうんじゃない。ああいつゴリ押しじゃん。終わった。今の沼の高かった。何このアウプの取り合い。終わった。うわお前最低。かんねえこのゲーム。しゃがみを繰り返す。くだらんかった今の。終わった。無理やん。これさ、左クリックも押した時点でさ、あれなんだろ、まっすぐ飛ばんのだね。ひってえゲームだったわ。今普通にもうしゃがむ位置に頭合わせて打っとったのに。ほんと始まっていく。うん、俺今感染しとる。じゃあもう二人でいいじゃん。待ってね。空から見よう。足元見るこの画面。感染しねえのかよ。うま。お前、ラズ。早くしろ。ああ、いるんかい、お前。くっつくからダメとか言って。あ、ヤマトなんか。うわー、沼だった。謎のカメラワークで。ああ、どっちもアウプを取りに行かない。優しい。実力主義の世界でここ。やめたら。やめよう。
これはやめよう。なんで終わったの？うわあ、取らない。ありがとう。取らない。こいつ舐めとしてます。死ね。ちょっと痛いみたいな。いくらかこいつ。やりよった。始まった。戦争の始まり。移ります。すごい。あ？一発しか当たってないんだ。ストッピングできてないな。沼スポーンが始まるよ。そのうち。そしたら俺の終わり。俺の負け。マジで下手やな。あ、そこまであるのか。見えねえ！そこ、やべやべえ終わった。いや、なんか謎の砂煙立ってんだよな、このリップ。いらねえ、この砂煙。デリート。砂煙で消えるよ。びっくりしてるやつもいます。出すぎた。俺から見えちゃうんだ、確か。うん、ヤフだから見えたらあかんね。普通に見えとったけど、待っとった。ちゃんと出るの。なんか、あるんだよ、ピーカンスが。ああ、そうなの。自分だけ見えるけど相手にこんな感じ。エッチな角度が。おー、オリオン。おうまい。今のは自分見えとったの？もういらない。捨てた。はいよ。あいつやりよった。まあ俺3分間耐えれば勝つからな、このゲーム。そっか。ほんと汚いやつもおった。いやでもこれ結構あれやん。ストレス抱え、プレッシャー高い。ストレス。SC 欲しい。いやらしいやつもおる。心理戦これが。多分。すごい。何が良かったね、今。34秒で落ちた。言われてます。やったー、マン。沼が高い。沼と高い戦い。この。ゆっくりカメラは。SSG をしてんの？ねっとりしすぎて。いいけよ、だが。ほんと沼だな。下手すぎる動きが。なんでずれちゃったー。てかやばい。負けちゃう。煽りですね。なんでバール持ってんのお前。アポ選手だっけ？8。やばい。汗かいてきた。緊張してきた。アドレナリンが分泌。身体能力向上。うわぁ、普通に負けた。もうやめた。はい、MM 行こ分早すぎる。
俺、高色さんとの見たかったのに、高色さんと。ああ。いいよ、やらなくて。はちゃんでいくはちゃんでいくうん、ちょっと待って。オッケー。一回 2v2 やってく。そうだね。いや、いらないよ。はちゃんで来るまであれするか。一番自信なくしろよ、お前が。でもなんか俺の、なんで謎の自信あんの？最強だから俺が。お前、昨日の動画見て、解説を見て、なんとも思わんかったんか。うん。楽し俺かったた。ちが見学しとったのに。面白そうなやつになるんだわ。エンターテイナーなんだなって、俺が。エンターテイナー。そうだよ。まだオンラインじゃないじゃん。ちょっと今 DPI 確認しとった。DPI 確認するのに100時間ぐらいかかった。死んじゃった。何してんのお前ら。よく車取った味方が。どういうことじゃあ、俺のナイフ、お昼の会しようか。あ、待ってね。あれ、SB か。ドロップ。違う、MP か。プリミティブテクノロジー。どう回してくならん？よっしゃ、行くか。左クリックから右クリックが見れ。あー、そうだね。ヒュックッってやるやつでしょ。横振って縦振るっていう。じゃあ行くか。やめやめ。どんだけ退出したの？ DPI 2070だから。あー、俺よりちょっと低いぐらいか。ビル行ってこよう。すぐ釣れることを願わん。メガワンタン専門の。おしっこ。モデル。もう箱がたくさんある。プラズマケース3つ。スカーナーのやつ。クラッチケース1個。いくらだいたい1200円ぐらいうん。うん。うんうん。高っ。配信の出力を落とそう。俺今グローブケースの値段が上がってきてる。なんで？知らん。ヤマトに投げつけたら全部買ってくれるから。給料入ったら全部開けてくれるからな。開けちゃうんだよな。これが給料日を楽しみにしているものです。てか、ヤマトのさ、この、ホーム画面にいるボットさ、うんすげえ動きしん。ナイフのスキン持っとると。あー、違うのお前ら。うんこれナイフ、なんかすごい動きしん。そのナイフ持っとる。マジちょっと見よう。ザッザッみたいな動きする。カロンナイフ、ドッパ。ドッパドッパドッパ。おい、来る前に。トレイン来た。うん。これだよ。これか。すごいよね。スモークとかわからんくってもどうにかなる世界。エイムだよ、結局。ロールじゃもうありえん。見てるだけじゃどうにもならんもん。小松ロール今日俺が貼った動画見た。見てな見てほしい。かっこいい。い。すごい。すごいが違う意味なんだよな、多分。見てよ、今見てほしい。めっちゃ面白い、あれ。このマセキ貼ったやつあ、俺がやったやつ。ツイッターのやつ、ツイッターのやつ。人の顔がいいやつか。膝を描かれんね。そう描かれそう。
まっ。前段頭出てくるやん。そうだよ。ちなみに。オールハックしてます。それめっちゃ面白くないその動画。やばい。見てほしい、マジで。いや、こいつイライラしそう、あれ見たら。うまっ。まあ、チーターじゃん。チーターじゃん。汚れちまった。あいつガチでうまいんだけど。あー、ムカつく逃げろ。あ、ミスった、コマンド。やったー見つかったー。始まったら教えて。始まったよ。始まった。あ、もう始まったあ、見とった、滝沢があるのやつ。あ、30秒くらい見れんのだけど。いいよ、ミクティあれためいろいろするから。なんか、やばくないあれやばいよね。何指示中の指示に従わんのがやばいね。違う、ブロンズの人が、B グレネート。乗ってる。降りた。B 一人詰めてる。奥は奥一枚。 B 裏気をつけてね。裏気をつけて。これどこ設置うまい。CT 頭入れてる。ごめん、解除。すごいね。やばい。あぶねえ弾なかった。試合で取ったファーストラウンド。特になんかしたわけではない。みんなとりあえず俺にボンボン渡すな。お前が今見てきたんだろ。それ正面だっただけだ。あ、SSG 書いたけどった。すまねえみんな。ムカつくマジで。絶対 SS バグな。あ今空襲警報出た。いった味方に撃たれたんだけど。ムカつくこいつ。IB1 コネクター1あ、はしご登ってる。ドロップはしご詰めてるわ。はしご気をつけて。味方に報告していいか。私は一向に1対4。始まった。1、2。IB SSG 一人持っとる。裏と IB。あ、ボムタンバレてる。そっか。俺沼だわ。ダメみたい。いやーダメみたい。ドゥルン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 
なにそれ、なにそれ、それ。こちらのお前。大石秀吉。あ、おい、秀吉か。ちょっと知らないそれ。いや、俺メイドインワレだと思ったもん。今の。なんかその場の勢いでリズム作ったらくしゃくしゃになってさ、大石秀吉の曲。あやべえ、誰か傷つけちまった俺。やばい。ちょっと、前出んなよ、マジで。お前やりよったな。挟まれてそう。ナイスラップスタイル。まず。どういうこなんかバカにされた多分。多分、ネズミみたいな動きして笑っとんでしょ。ネズミ子ってことだよ。そう、ネズミ子ってこと。そういうことか。でもあ、俺ゼロキーになっちゃった
俺ゲージになっちゃった俺と仲間やな。すごいじゃねえよ。お前じゃない。マジでない。ショットガン、ショットガン、ショットガン。あ、二人詰めてんだ。二人だったらやれる。なんか壁抜かれてんなと思ったら。私です。あいつボム渡してきやがった。最終的に勝利を手にしたのはやっぱり楽しくない勝利など無意味であると再確認する37歳男性。やるじゃねえか。上なってる、上なってる、上なってる。上から来る。ナイス。右。左。おつ。剣ですやった大バカ者。相手に取られたくない武器を買います。そういう枷はね、自分からはめていくことによって勝てる。多分俺も今回 SG 派。マップが SG だからな。多分。なんか、荒れてら、ボムがすごい場所あるし。どこに落としたのあいつ。俺が全力で走って敵陣の真ん中に落としてきた。沼が今これ詰めてる？詰めてる。なんですけど。もう、無理ー。終わった俺も。最悪なんだよ、マジで。生きてボムをあそこに持ってきたからさすがです。誰も持ってかないよ。持ってたら持ってたで文句言われちゃうからな。履き違い出る。あいつ。竹 J がこれ。買うよ。俺もここで買うよ。クソ貧乏人どもが。俺、あれ、3時式する。クソお世話になりましたみたいなやつ。クソ貧乏人が。何クラッシュやってんの？クラッシュでさ、とりあえず勝てばいいじゃん。大会なんだね。何をどうしたのか。やばくない？すごいなんか沼。あ、ごめん。こいつこんな足音ガンガンに立ててくる？お前、取ってくんなよ、車線。いいお前のせいにしてくる俺は。今日はね、車線をよく通る日。はあ、気持ち悪いんだよ。ドロップ、ドロップワン、ドロップワン。あいつ。そうだよ。上に乗ってる、上に乗ってる。なんでお前スルーされた？あ、沼った。これダメなやつだお相手案外 SG 取ってこんな。AK 派みたい。あ、もう抜けた。けど。こいつ、人の頭打つだけ打っといてよ。こんなリーラッシュ試合勝てねえよ、どうせ。そうだよ。ボム渡してくるし、あいつ。しっかりこっちを見て。落とすとかじゃないもん。クソみたいなフラッシュ。うま。初しよう。初しよう。誰か裏見とる？コネクター、コネクター、コネクター。なんかスーツラストあと裏から来るかも。裏肘。44カットだお。ナイス。削らなくても長かったよ。削らなくても僕は勝ったよ。
削らなくても僕は勝つよ。僕は削らなくても勝つよ。てか、いろんな言い方して、それを。あと5パターンぐらい。スピリットプッシャー雑用らしいよ、こいつ。実際雑用で。実際そっちの方が楽だしな。てか、俺は喜んでスピリットプッシュしに行くし、俺。ならパンって使うなって話なんだよな。確かに。マジで似てる。こいつフラッシュないから。あ俺じゃないよ。思うな。二度とやりたくねいくよ、いくよ、いくよ、いくよ。今歌わんかった足元俺のこと。え。何がか。もう一体ある。当たらんのこれ。壊れてる。もう、ナイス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 。死んで。すごい。高圧始まった。あ、どこ二人。これドイツスモークが強いこれ高さ強いから意味ない。終わったこのゲーム。あ、いいよ。どうせ裏から来る。あ、ドロップ来てんじゃないわかんない。あ、ショットガンガンゲーム。コンピューター。じゃあ、とりあえず設置。いいフェイク。いい育ったこいつのメリカ育ったさすがにた。来てる。ナイス火炎でめちゃくちゃ燃えとったよ。刺さっとった。俺のフェイク神った。これ昔のめぐみのオープニング。うるさい。 AI が消えた16ら燃え、とる。火炎で。あの激アツ。激アツ火炎だけどった。さっきめちゃ熱い。あ、ピンタル、あ、ピンタル、あ、ピンタル。は ?SSG 貫通された B2 人。誰かボットあ、マジめちゃ熱い。会社の携帯買うらしいよそん。なマジ、めちゃ熱い。あクソ詳しいやん。うまいあいつら。京太がずーっと真似してるバカみたいに聞かされる方の身にもなってほしい。マジ、めちゃ熱い。あ、やばい。おつやめろだよ、もう。まあどうにかなるっしょ。高い策などわかーって言った、ホルモンが。もうなんか投げよう思った途端急に俺死ぬ。とりあえず投げるわ、どっか、適当に。うるさい。それやめた方がいいよ。上登ってる感じがする。ボム取り上げた AI から。AI が突っ込む。AI アウプ持ってんだけど、どう思う？どこ？どこ？折れた折れた。ナイスナイスナイス。俺外事じゃね？立ち位置。よく気づいてる。気づいただけ偉い。死んでる。 58カット。あ、下ったわ。そっか。なんかおるやん。殺しに行ってきていい？ちなみにこいつ、チーターの可能性があります。なんで爆弾5年コイン持ってるから、どうかわかんないけど。まあでも5年やっとったらこれぐらいのコメント書かれるか。This folder is empty. あいつらパーティーなんだよね、多分ビーム2人守ってるやつが。出るタイミングが一緒。あー、やっちゃったー。危なかった。それガチじゃん。
まとまった。さあ、もう、もう、ちょっとマジでやめたくなってきた。え、何あれ。取れる。なんかタカが報告されてんやん。コネクター1。やばい。だからチート使ってたんだな。使ってないの今時。燃えますよ。今、シンナーしとる。やった。ちょっと聞こえんのかな。それ面白くない、その動画。高弘さん16キル持ってるし、報告されてましたね。やべえ、ついにネジェブを買ったが1ゴール。ボットセシル。出会いです。俺のことかなって言って買うのが橋本だと思っとったわ。俺も、買うまでが橋本。買わんとか。マジ失望した。あの頃君たちさ、なんかトレインのスモーク投げれるようになったんじゃないの？どこ行ったの？あ、ちょっと爆弾立つわ。これ俺行っ。てきていい？ダメ？右。ボン持ってくろ、俺。コネクタアップ。コネクタ多すぎる。ラスラストどこしなかったし。ラストわかんないまだ。あいつうるさい。あの音でうるさい。チーター臭いからちょっと気をつけて。これ燃えて。やべ。危ねチーターじゃないな。うん、オールでもない、絶対今の。水正面そのにある。絶対で。さすがにバカだった。もちろん、ボールであの動きを絶対誰かが拾うような位置にさ、爆弾置くのやめてもらっていいですか？罠。全員かわすからな、これを。 AI だけ拾っていいよ。まあ俺拾ってくわ。優しい。ゆっくりいけるし、これを免罪符に。免罪符。俺、はしご特攻マンだからな。眩しい。 AI が死ぬ。これ上来るよ。煙い。帰る。はあ。け俺今外出れんの？来てるね。来た来た来た。マジか。まだ8号だよ、言うて。これどっちなの13エコ。まあ。あれ、1900かな。あ、俺アイテムなかった。いいらしいな。シーヒャラっぽい。しばけなんかボット思いつい ?B ロンのやつ、B のやつ。ハーフかな？
アウプに目がくらんだ。あれしどこそっちどこ上一人多分見えるよくわかんない設置だ。うん、いいの頭ん中に。あーちょっとマイナス何あそこってフッチ置けれるあーの？ナイスの設置受ける。オッケーあ、置けるんだ。しゃあないいやー、俺の楽しい時間をじゃあ教えてくれ、先に。いやー、もうそんなんどうでもいいから。いいみたいに1個取れるか取れないから。まあ、じゃあ俺がさ。さすがに俺たちの中にこんなことやるやついない。俺やってるじゃん、いつも。お前。また俺雑じゃすんの。意味がわからないんですけど、つって。What the fuck? この目抜けれます。 What the fuck? ビロイト見てたってこと今、かティルトモードに入ってるから、一回リセットしなきゃ。リセットさ。 A にバグなるから B 攻めても知らないことに気づいた俺。終わりそうだな。そこにいるね。終わりそうだな。なんでわかんの？下がってあ、やば。いやこれマジか終わったー。したら嬉しいじゃん。俺は嬉しくない人だって言ってる。いや、嬉しくない。だって、集団戦やらしくないんだもん、俺。集団戦やりたいならパンテが選ばんでほしい。マルファイター選んどいてほしい。間違いない30秒でさ、勝負つかないよね。無理だよね。このスニーキングされるじゃん。で、ショットだろう、始めよう。で、エルボーさんボットね。エルボーさんボットね。嫌なんだけど。ラス結構削ってないやつか。って言われても、誰か行かなきゃいけなくて、エルボート持ってるからエルボーさんだけ。じゃあ持たなきゃよかった。あ、そっか。左読む。だって、そうだったら俺の気持ちも考えてるよ。いやー、俺の気持ちを全部殺すしかないよ。俺システマティックにや左聞いた？回った。いや、そうじゃない、アレスケ。根本的に俺の言ってることは伝わってない、アレスケには。これじゃあ俺楽しくないって言ってんだよ。いや、やっぱアレスケ、ポイントあるから。それを教えてよ。いつかあるって言うんだったらあれだけど、お前。だから、もっといやそんな強ばっかじゃねえかよ、いやそろそろきついんだけどが好き37歳の配信者。どぎついんだけどがマジで面白いドブ。詰めたろうか。どこ詰めるまだだから。まだだから詰めれる。家の守りが少ないな。行かなきゃ。入った一人いったロングっていうか、あそこ裏から来る。IB かこれ IB 休むほんま。裏も当たんない一人の位置がわからん。上。真上。ナイフの方が良かった説あるな。つえ危なかったな、今めっちゃ。高弘、お前の勝ちだ。すごいAI、M4 買って。俺も惜しい。M4 買わないと面白くないじゃん。消しゴム入ってる
うわあダメ。タカにやらせない、このゲーム。あの GY6 何出るのこれ。 B もやばいよ。設置。走ったけど。もう行こう。これ B 設置？これ A だよ。え、B これ。えこれ A じゃないの？どっち？ A だよ、A っぽい。え、B？あ、B だ。マジか。なんか俺当たんないんだけど、AI が。俺の、AI が起動しんますか。あ、おかしい。入れたはず。入れたのに、AI が。それはいつの話だよ、だから。今かっていうのが好き。じゃあもう戦っていいのね。いや、まだ。いや、でも敵さんに倒した方がいいでしょ、これは。ビヨーン。逃げるのか。逃行こう。やるな。やってるわ、あいつら。トレーニング。今、後ろ来てたわ。一緒だな。どぎついんだけど言ってること。いや、それは違う。後半戦っていいって言われたからトップ引き受けたのに。面白くなきゃゲームじゃないの。確かに面白くなきゃゲームじゃない。こいつは寸理をついてるな。俺はこいつの意見を支持する。俺がそういうゲームじゃねえんだよな。違うゲームやるよって話してるよな、なら。モバレジでもやってたよ。当たんねえや。これ B 崩壊。 B 崩壊。バレた。一回エルボーさんとやってみたい。ロールを。この人なんか。惜しい。そこで持ってけんからね。ダメなんですよ。そっか。あれか。狙い上がったんだ。もうやだ最速何 ?B 抜けてコネクター行くのが最速わかんない。そうだね。まあ、どこ行きたいかによるんじゃない？ IP 行きたいんだからあると。賢いやつ。今の0点。やり合ってたから。聞こえてないにかける。コンペクチェンジしたら終わりだよね。だからいつなのそれは。今しゃあない。浅い。俺の、あそこからコネクターからあそこが見れるっていうこと知らない俺の浅さ。夫の買う速度が異常。わかる。あれこれ150しかないのってなる毎回。その返事がないんだったら話聞きません。
どう思う、高井戸さん。5対3ぐらいで攻めませんって言われたら、お金がもったいない。うわ、うまい。裏来てる。なんていうな、A の変な、うんこ、IB。なんでわからないな。わからない。おっちゃん君の運命の人は僕じゃない。俺だったら絶対怒られる。聞けよ、お前の話の時は。なんだよ、こいつマジで。そのブロンズの人が集めたの。タカ、なめぷよされる。逃げろー。あいつやばいよ、うまいよ。あいつやってる。こうなるの？それ、いつも俺こんなことしてる。エルボーさんみたいに。しかもエルボーさん、どぎついって言われてる。いや、ドギツイが一番面白い。ドギツイはセンサル、言葉。それは誰が一番悪いの？エルボさん。間違ってることいや、これアリスケが間違ってる。いつかちゃんと言わんから、エルボーさんも困っとる。してる入って。ごめん。あいいよ。大丈夫、任せて、ここ。俺が止める。負けんのそれで。一人残りヘルス1。うまい。任せて、エルボーさん。死によ、弾当たったんだったらあいつ。俺、待って、俺一人じゃん。すごい。死なせ。いつ一人行く。止める、ここで、俺が。いつ行けばいいの？ドギツイんだけど。画面用意するからやめて。言ってんだけど。ドギツイんだけど。俺下手だなぁ。流すな、腹立つで。やる？ロールやる？いいよ。まあ、なんか、こいつの真似するのを見てみたい。一回ロールやるか、じゃあ。一回ロールやるか。一回ロールやろ何俺、怒る側になるのがドギツイはって言わなあかん、俺が。う。いや、小松さんいつも通りやってくれればいいよ。これをクラッシュで言うのがすごい。なんだっけ、置いたんじゃない、なんだっけ、変な大会、俺たちがやっとった。宴か。宴で、なんかトロールしてる感じだと思ってくれればいい。うますぎる。みんなでトロールじゃないから、一人がトロールだから。あ、そうなの？そう。俺が楽しくなきゃいかんみたいな考え。本当にそのまま、俺が楽しくなきゃ勝っても負けても意味がない。って言ってるのと一緒。って言っとんのは誰なの？気違い。発達障害。その配信しとる人。だから今動画の人が。俺絶対サバカの方がいい。あれなんだ、決勝ってあれなんだ。V3 と、じゃあ、サバコンデーションフォーカスミーだ。V3 なんだ。良いね。済ますの。だってサバか。じゃあ出そグッバイ。う。でも考えてみ、ブロンズでしょ？実際お前らだよ。一緒にされたくないな。あ、マジだ。山本はランクいかんの？ロール。いかんよ。なんで、初心者って言われるもん、毎回。そう。そろそろじゃないの？
いや。なんか自分が悪いのに俺のせいにするから、ADC が。反転構成みんなで一緒にはいけんのだよね。二人までかな。お、待て。やるロール。まさき5人で行くとね、ゲームが変わる。え、まさきおらんのこれ。ロールやるでもプロは5人でやるんだよね。やるそう、プロは5人でやる。やるよ。オッケノーマルで、なんていうの、ただの5人で行くと、本当に戦い方が変わってくる。普通の1人とか2人のランクは、パワーでいけるけど、パワーっていうか、ただ単の、ー。そう、ジオも一緒じゃん。ジオもい、や MM だと、 5人でいてもパワーでいくじゃん。俺らはね、プロの試合ってこあ、プロの試そ合はね。、うプロの試合みたいな感じになる。と。セットボック投げるかみたいな感じ。ことね。みんなむやみに絶対しな。ブオ。タカも被ってるやん、これ。これ何これ。え、これ、チャレンジャーもしかしてタカのこれ。アイコンの代わりやん。かぶと被ってる、チャレンジャーの被と。メリットんだあいつは。これ、これ誰トップいくのえ、タカだよ。雑用しても、雑用だけでいいの高弘さんはその係だった。これ雑用係だった。俺も、ロール始めてから半年はもっとずっと押そうか。あ、部を把握。高弘さんいつでも言っていいからね、あの言葉を。って言えばいいのかでもあんま知らんけどな、俺。うん。何それ橋本。わかんない。終わった。俺たち終わったもん、負け。男磨く梅がある男梅これそれなんで送ったんだっけ。なんか、お前だけだよ。そうあ、思い出した。これ俺だって最初の方もさ、やってたやん、本当に TP していくっていう。あそれがマジで最初わからなくて、で、今になってわかるよねっていうの。だけど、なんか、それだけじゃつまんないから、男梅つけたりしといたもん。俺、JG、俺 JG。まさいきお前ジャックスでいいよ。マセイキは切れるまでがロールだから。そう、俺たちはまさいきが切れるためにロールをやってる。え、これどこやってんの？あ、開いてない今回高弘さんがこのツイッターの動画の真似するからな。え待って。あ、びっくりした。俺ちゃんぐらいだよね。それでこいつスマイト持っとる。TP でいいっしょ、まさいき。これヒールない。俺イグトでいいか。俺イグト相手人うん、人。イグトで持ってっちゃった。人なんだ。だから台湾、おりゃっつって。ほんとだ。フッチ。フッチボーイ。フッチボーイ、こいつ。マジ俺フッチボーイ嫌いなんだけど。なんでフッチボーイ。フッチボーイ。チーターなの前問題になったやつ昨日検証したもん。あ、本当にうん。あれ見てなかったっけあ、別スも。いや、モークの中に。俺、あれ途中で寝落ちした。フッチボーイ。スモークの中でエイムあっとったけど歌んかったもん、あいつ。あれか。あれは見た。フッチボーイは見たわ。あいつ本物だったよね。も面白かった。スモークジャンプするやつ、やめて。なんだっけ、火炎瓶投げたやつでしょ。うん。あれは見たわ。敵いること分かっとるけど、木抜いたらやばいってなってさ、あいつ。タカ。入れる。何タカ。何う、なんかブリッツ使用して右上になんか。あ、そう、CS のやつが出る。コマンド1欄を表示するにはヘルプと入力してください。あ、それ使ってみよう。どこにコマンド打つの？エンター押したら出てくる。チャットにスラッシュヘルプ。まさきどうするモルガナで相手。終わった。困っちまうわ。フッチボーイ。
プッチってどういう意味なの？ないの特に意味は。ファックじゃないのあれ多分。タカ。リシュ。タカリシュ。らしい。わかんない僕に雑用任せる。リシュは雑用。うん高弘さん怒っていいよ。好きだったら楽しくやれるのって。何をやんの俺は。なんかね、30秒になったらここにモンスターが湧くから、そいつを殴る。取ってもいい欲しいのそいつを。取ってもいい。殺してもいい。いいよって言われ殴って。あいつブロンズだから言うこと聞かんでいいよ。たまらんな、今の動き。あ、いいよ、もういいよ、多分いいよ。雑用やん、ガチで。切れたそうだよ。切れた。そうだよ。ちなみにそれは本当にだ。ちなみにガチ雑用だよ。でもこれからも雑用させられる。すごいな、レベル1からゾーニングが成り立った。煽ってるわ。多分、さすが煽られてます。敵に。いや、ないでしょ。もうこのゲーム終わってる。あ、さっき何撮りそれ。まだいい。ハメ撮り。バレた。ハメ撮り。下手なことがバレました。いきなり。大丈夫。夫。もうめんどくさい、ルブランを本当に。広いこのボット2人。大人げない。正直レベル的にはダイヤモンドある2人。大人げない。お、なんか来た。あ、リシリーズだ、リーズだ。来てくれよ。行きたいけど、行きたいけど、行きたい。無理2で万。もいいけど、多分、攻められない。これ引っかかるやん。吐くんだ、今ので。お前も当たるんかい。あ、リシン、ここ。いやすごいな、6しか取れてない。はい。橋本だけになったでしょ。ナイスいい、何がうわでもこれ実ハンデだよな、このボット2人は。あえてだよな、このコースが。弱者のコース。ちょうど9で削れる。テレポート使ってこんのだねケイトリンめんどくさい。ルブラン、めんどくさ相手にしてるのはなんて名前なの？エートロック。エスロックス。アートロックス。そいつはね、スキルがね、パンパンパンって。あ、なんか来た、敵が。あ、雑用役のジャングラーってやつ。逃げていいの？逃げていいよ逃。げていいよここぐらいにおればいいよ。それ以上追ってこんであいつ。絶対に聞かんって言いながら逃げてったんだけど、俺ポーションならポーション食っときや。そういうとこあるから相手。うん。戻っていいのもう。いいよ、戻っていいよ。ある程度時間経ったらね、もう次は俺が言ったらじゃで、ヤマトが来たら逃げる。あ。やめてくれ。俺が逃げる。あれそっか、急上げしてるから火力が俺が逃げればばいいんだ。そうだよ。ああ、し、ごめん、絶対死にやろ、それ。全部外してった。俺がもらってったる。あ、死んじゃった。ねえ、俺死んじゃった。ねえ、雑用ばっかさせてるからだ、お前。お前雑用してねえんだよな、一回も。死んじゃったよ、俺。ちなみに今死んだのはただの雑魚。ねえ。雑用させるからよ、マジで。もうかマジで、おもんな。すごいな。キルで見てほしい。高弘さんの方が上。説明してなんでトスバックスすんのあ、なんか来た。逃げていいの？いいよ。逃げる。頑張って逃げ切って。こっち来て。それ今もはいか。逃げるのはうまいなで、ある程度したらまた戻っていいよ。ただ D を使っちまった。
あー、B 使ったのはマジできついな。死んだ方がきついんじゃないでも。いや、煽るじゃん。カムバックは効く。世の中。あ、それやばいかも、高弘さん。ああ、やばいわ。俺雑用ばっかさしとるからヤマト言ってあげろちゃんと。これ何このパーセントみたいなの。どこの今度いつの間に出るようになったどこのパーセント？上の表示。やべ死んだ時ね。知るあ言ったるわ、あ、あれほど相手がこんだけ与えましたよっていう変な情報。ある、あるある。よし。で、まあ F で TP してあげや、ここら辺タッチして。飛べばいいの？そうそう、それでも飛べるから。ねえ、あれ聞いてないけど。あ、タワーに近いところの倒していくのができない。おい、ちょっと。触るだけ。いや、もうあれ、ここ切れないんだ。あんで、いけたあ、てか、そこ、足元か。ナイス。売れたり、売れたり、俺。いいよ、言っても。お、リース。あ、多分しない。高かった。ナイス、ナイス、ナイス。じゃあ、これいただきます。嘘です。思っているのが、あ、やばい。グルジー。復習していたる。いや、マジで。ヤマトさんのおかげで勝ちました。ヤマトくんのおかげで勝った。ヤマトくんのガンク半端ない。ヤマトくんのガンクマジで助かった。助かる、マジでヤマトくん。それ何の真似？ヤンキー。ヤンキマジでヤマトくん助かる。ヤマトくん OPGG。本当に助かった。ー。なんか相手はおっとるやん。俺が煽っとるの？あ、バットマナー、平高表。で、4番でここになんか置けるから置いとけ。あ、死んじゃった俺。ヤマトくん助けて。ヤマトくん助けて。ヤマトくん助けてよ。監視したが。ひどい。ありがとう。でしょ。追いかけせんのすごいな。入ろう、俺。いいよ。てか俺マジでルブラン嫌いなんだけどどうしよヘイク使えばいいよ。う。やだ。あ、じゃあ嫌あ、ブロンズみたいな言い訳し始めた。やだ。楽しくねえもんな。ヘック買っていつ楽しい時間が来るか絶対来る。ああ、めっちゃタワー攻撃されてるやん。ね。ら。勝ちますやん。あれ、あいつヤマトくんのおかげでが、勝った。あれ雑用係じゃないもん、あいつは。戦闘要員？あいつ戦闘要員。マジでムカつくそいつ。マジでぶっ殺す。飛んでくだけよ、お前。じゃあ俺か。うまいな。やっぱり。ヤマトくんやっぱ俺ミッド放置してどこに行くか知っとる？リーシンぶっ殺しに行く。おお、誰かいませんか？大輝くん、パネース。大輝くん加減しな。こいつウルトネーム。加減知らないタイプ。はい、行け、橋本。ナイス。二人ともやれ。え、よし、待って、いや、ちょっと、普通に失敗した。あ、俺、このまま突っ込んじゃっていいんですか？たまにダメージ食らってそう。あいつ、あれみたいのはないの？まだみたいなのは。あ、あいつはない。スキル使いたい方で。あ、内部であるから気をつけよ。使いすぎるとやばい。うん。消えた。消えた。命が消えた。多分高井さん危ない。あ、大丈夫そう。危機管理能力しっかりしてる高井さん。やめて。あの音がすごい危険。任せろおらもういいか、あいつ。強いな。
今だから遊びに行ってくるわ、ちょっと。おい、あいつ来たらさ、ウルト打つからさ、おい帰んじゃねえよやべやべやべ。山本くんやばいって。やばい、それじゃない。やばいって。俺があそう、俺が流れるからやばいって。あ、すげえや。あらーやれ俺山本くんやばい。やれ俺山本くんもう。草。消えた、8月。 DC 乗ってきてます。じゃあ、逃げました殺すべ。俺の。あ、なにあぶね殺せ殺せお前ドラゴンだけはしっかり持っていくんだな、偉い。雑用だよね。1年ったらさ、俺も連戦やらせてくんの。お前トップが悲鳴上げとるぞ。トップいったる、俺が。しゃあねえで。なんか TP 使ってんだけど。ボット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 。トップ押せ、タカトップ押せ。え、あいつ死ぬ？タカトッププッシュ、タカプッシュ、タカトッププッシュ。牛雑用だよ、それ。それ雑用だよ。いや、裏行くもういないからもう、タワーがミニオン殺す、それ。そういう時はね、ミニオン殺おい、す。嘘でしょ。消えた8月。なんだなんだあれあ、なんかした。楽しそう。何個多分そろそろタワーのが来るから逃げよう。え、トロール？わからん、トロールしちゃった俺。スタン当たってるわ。ビヨーン。あ、なんか俺勝ちそう。ねえ、なんかめちゃく勝ちそう。ちゃレベル差あるわ。何あいつわざとで俺はいいわ経験値効率いいもん。いや、俺3と言ったら死ぬからさ。なんちゅう、ああ、やっちゃった。あ共に戦ったら負ける。いや、ちょっと厳しい。本当に俺、マジで死ぬ。よほら。あ、全然。助けて入らねえし、俺行くわ。あ、大丈夫か。行く。戦え。当たるの？学ばなかった。トップ行くよ、俺、このまま。苦しい何かしら入ってくれる。終わった、もう負け。来た。あ、やばい。くれた。あの、さすがにやばい。こいつゴミ。あねえ、なんでこういう風にするの相手もう意味わからない。やばいよ大輝くんマジやばいってもうきついってトロールマジで。あの大輝くんが負けたそこまであるよ。きついって。ねえ、楽しい時間はいつになったら来るの？お前が自分で死んで楽しい時間が生まれるわけないんだよな。うるさい。面白い。来て。行く。それ、ヤマトくん倒そう。高井戸さん言ってあげて。ヤマトくん倒そう、それ。終わった。ああ、倒してる。行くよ。ハロンの力。あ、えどりゃ大輝くんやばいこいつやばいって大輝くんリーシンも来てるし何してんの、ヤマトくん。お前らで一つのコントやもん。大輝くんやばいってやばい。ちょっと俺、普通に負けそうなんお前ですけど。普通に負けてるからな負けそうじゃない、お前負けてるんだ。気ぃつけ。俺今んとこね、CS6、53個としとる。
ケイタにフラッシュある？ないよ。じゃあ殺しに行こああ、来てるわ。う。お、やあやばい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 危ねえわ。うん。根岸の援護に行くべ。あ、あいつ勝ってたからさ。高弘くん助けに行こなんで俺雑用じゃんいつやったら楽しい時間来るの？終わった。何があった今。これ勝ってんの負けてんの？これ高弘さんは負けてる。で、こいつも負けてる。俺たちは勝ってる。つまり負けてる。実は負けてるかもしれない。ちなみに俺は勝ってます。ああ、なんか来た、また敵が。なんか、あんなやつだっけ俺と戦ってたやつ。多分あんねこいつ弱いんだけど。まだアイテムないからな。何これは。ジャングルが雑用決めた。雑用でもらえる。あ、おら俺たちあれ倒せないんだよな。大輝さん。あ、なんか来る、なんか来る、なんか来てる、なんか来てる。終わった。行くべ、行くべ、行くべ。いやいや、いや、当たんのそれ。え、それエドロックス。高色。うわ、お前最低。持っていきやがった。てかさ、初めて知った。キャンセルされるのだね、あいつのスキルって。正直持っててほしかったな。なんでそんなこと言うの？変にやりたくなかった。そこでなんかちょっとすごいな。すごいな、そのウルト。偽物って分かったら相手にウルト使うとは思わなかった俺。いやー。 Q が一番気持ちそういい。優しいなお前。ミニオン殺せると。優しいからもう少し食べた。お、優しい気が作る。いつになったら俺の楽しい時間来んの？いつになったら俺の楽しい時間来んの？お前何今気外したん？わかんない。みんな、あこいつさ、あなたも外しま突す。進させた。お前が突進させた今の。こいつ外します。熱い。え、やばい助けて助けて助けてよバローパン逃げてなんでそんなことするの？ねえ、大輝さん。やばいやこれマジやばいやつ。これはマジやばいやつ。ちなみに今のは結構やばいやつです。食べとこよくて。あれじゃん、5対1で2人突っ込むやつや。え、なんで、今何俺これ踊っとく。締まりが悪い。お前が9で飛んでいったせいで、俺ボブエされたじゃねえか。あ、そいつフラッシュないよ。エートロックス。ちょっと、早く壊してね。よし。どこ行けばいいの今回は。どこでもいいよ。好きなとこ行って。あ、ボットして。ボットだって。一番下やんね、ボットって。そう、一番下。ボットして。気持ち悪い。で、雑用係。じゃあ俺伺おう。の戦い見とこう。なんとなく。マジ見といて。足元奴隷。俺ね、ボンバ俺ね、これ、ケツゲボンバー。ーボンバー、きつげ。そう、ボンバー決意。ボンバー、きつげどこにおんのないでしょ。
引きつけながら飛んどったわ、壁を。すぐ俺殺すじあ、落ちてあ壁越えれんの？ゃん。なんで位置バレてんの橋本。あすごくない近くに上がったかな。やばいチーターとかいるの？このゲーム。一応、いないことはない俺けど、日本には少ないかな、多分。どういうチートになるの？ほんとね、壁相手の捨てるとか相手の攻撃を全部避けたりとか。もうどうしようもないじゃん、そんなことされたら。どうしようもない。とか、なんていうのまあそんな感じか。敵の、あと攻撃範囲がわかるとか。こう溜めてるとか。高弘さんがさ、Q 回すときあるじゃん。あれの範囲がもう前もってわかるから、そのぐらいギリギリの立ち位置バカが来た。逃げればいいみたいなこと教えられてなかったな。俺は。ふわっち。今ねあいつも弱いからな。使いたかった。ふわっち。でも俺より強いやん。ちょっとこれどっかいだよ。全茶で煽る。すぐ喧嘩売るよ、お前。何ピザを首に巻かれた、あいつは。ね、ピザを首で巻かれたあいつ。ピザを首に巻かれたあいつ。あれやべやったー偉い。やあれ、ワードなの？うん、破壊していいよ。熱い。罠だった。マジであげる。ありがとう。普通の手際いいだろ。両親が痛むね。あー、結構ね、来るよね。あいつを殺すのは引けた気が。俺も結構心に来る、そういうの。やばい、高弘が。やばい、なんか死ぬ。高弘死ぬ。お前それ、ふわっちで。わかんねえや。こまあ今のミリオンがおらんと、ああなっちゃう。でもお前らは抜けてったやん。高弘さんが代わりに食らってくれた。これ俺の。はきつ。あそういうのやろうなんか。うわ、強いお前。いい飛びそれ。そのままこっちに来てくれると助かる。集団戦始められるよ。楽しい集団戦が。楽しいよ、楽しい。痛いだってあのブロンズが楽しいって言ってくれるんだもん。痛いねでも何が起こっとるか俺分からんもん、集団戦。いた。とりあえず近づきながら Q 回せば多分みんな引くよ。やべ。あ、それやばい。回れない回れない回れないいきねえよ俺、あれ一緒。賢い。それ賢い判断。高藤楽しい。分かんない。多分今回一番脱したの俺だと思う。ふわっちの効タカトップ、タカトッププッシュ、タカトッププッシュ。ちょっとマジ雑用必要だってこのゲーム。タカトッププッシ分かんないから絶妙かどうかも分かんないんだよ。ュちょっとこれぴょんぴょんしすぎてさ、クールダウンがな。ワンチャン勝てんの？誰に相手に。これ全然勝てるよ。厳しい。あ、厳しいよ。厳しいかもしれん。意見割れて右上の方のね、なんか赤色と青色のキル数ある。18対39あるやんね。あれがまあキル数かな。合計の。あれが、あれの量なの基本。うん。マジで個人技大事じゃん、このゲーム。ジオホロじゃなくない？
あ、まあでもそうか。結局、冷戦勝てば勝ちか。間違えた。おー、タワーが壊せそう。絶対やばいよ。あと一発投げれば。ああ、みんなが来てくれた。えあと一発誰か殴ってあれ。ふわっとしに来た。助けて助かった。ありがとう。気を抜くな。気を抜いたら殺される、このゲーム。エイトロックス、エイトロックス、エイトロックス。行くこれ、行くこれ、これ行く行く。もうあいつ俺のためだけに本当にフラッシュ開くな。死んでた。これどうして行って、行ってあげて、行ってあげて。殺しに行け。あ、さっき来るよやれ。る。ほほほほほ。すごい。え、コリアン。殺せる。あ、ケース。違うでしょあぶね、今、すがれた。そこでそこまで素のリアクション出た、今。切る感があるな。ちげえよ。うわお前、そんな高い声出して、どうした？今から出すよ、する俺。俺 CS あ級じゃん。ー、痛い。逃げろ高色。あ、終わった。あ高弘当てろ今行く気づかんかった高色。まあ、周り見てねえからな。見れねえし。あー当たっちゃった。血毛ボンバーのプレーを見とこう。参考にするわ。いやーきついって。あれが下手なプレイ。で、下のプレイがうまいプレイ。どこそうでもないよ。ボットの方。俺が一番うまい。だって俺、言われたもん、フェイカーに。血毛ボンバーイズゴーって思って。彼は才能あるよ。第二のフェイカーやめてやるった。そう言われとった。フェイカーは。あえて洗っていくっていうで、こう、ブリチャー勝てそう、2対1勝てそうじゃん。ケース。確かに、それはそうだ。俺死んでる時間長すぎなんだよ。急デスする者もいます。俺ぐらいだろうな、急デスしてるやつ。とんでもない成績残してる人いるくさ。22-0-10はすごいな。お俺とふわっちしようや。機械ってふわっちって何なの？え、お前知らんのフワッチ。すごい勢いで走る男。知らんなのふわっちを。フワッチってすごいんだよ。え、びっくりした。もうすぐ行こう。なんかペンペンペンってなったから。え、なんと。 YouTube の広告で見たことないふわああ、っち知っ。とるふわっちは。そのふわっち。さっきから言ってんの。なんであのふわっちなの？そう。買ってもらったから。じゃあ、多分これ、モルガナのフッチから始まったんじゃないの？知らんけど。普通に適当にふわっちって言ってるだけ。ハートゥーリーシンの殺し方。これ最大何レベル？やべ18。走っていくだけ。もうすよで、さて高いんだけど。じゃあおっちゃん。その場で。高弘さん毎回行くか行かんか迷うの好き。いくつでも死ぬんだよね、これ。え乗っかっちゃったわ。で、最後 GG って言って煽る。
どうやってチャットするのかがわかんない。エンタエンターを押してヘルプってやると、誰にあげるべきなの？ー。俺。ふわっち。ふわっちでいいねもらいました。ちなみに、マジ。金玉かゆい。金玉かゆい。ああ、ドラゴンのおかげでミッション終わったわ。ありがとう。あ、そっか。どうも。普通に終わったありがとう。じゃあ俺にください。俺 C プラスしかないんだけど。なんであれ、なんだかんだでお前11キルしてんじゃん。そうだよ。イェイ、S マイナス。俺バイオより火力出てんじゃんっていうか。そうだよ。そう。初めて知った。高弘さん。ふわっちで買ってもらいや。火力の出るセットを。これもう終わんのとかなんでやめんの？あ、次授業？ジオでもいいよいや、。もう一回ちょっとやめようかなと思って。はい、次授業部門だ、じゃあ。てか普通に、タカ一回やめるなら普通にロールやってもいいけど。授業、高授業やったでしょ。じゃあ俺ら3人で行ってくるから、いいよ。バイバイ、ヤマト。あ、そっか。普通にやめなかったか。なんで？どうするまさき。何が？みんなが来るなら行くっしょ。なんでも。俺どっちでもいいよ。俺もどっちでもいい。高はアイロさんがジオやる気あるならジオでいい。俺高と授業やりたかっ見とくわ、俺。絶対見ない。た。じゃあ絶対に授業やる授業やるか。勉強する。俺 G4 もやるつもりなかったんだじゃあ、ロルはね、見てもわからんよ。ちょっとけど。見た方がいいってお前送ってきたよ。あ、そっか。モンタージュ動画見てもいい。あ、見てないけど、送ってきたよ。見て。じゃあなんかモチベーション維持にいいよ。なんでジオはやり続けたの？やり続けられたの？頭使わなくていいじゃん。練習。でも、俺はふわっちで買ってもらったから。このデバイスもふわっち買ってもらった。こいつは何なの本当に。配信者。多分、ふわっし信者。俺もふわっちいるよ。ふわっちやって、あ、今日は10やるわ、つって。おふわっちで、このね、このマウス、あ、これふわっちでもらった、つって。ふわっちやるべ。真似なのなんか女の人真似してなかった、ふわっち。これもふわっちで買ってもらったんです、って言った。今からみんなでふわっちで配信するプリテンダー。おっちゃんべ。高く。ばっかじゃん。もうそれが高色さんが見るのもでもありなんじゃない？ちょっと俺今日ゲーム全般的にひどいんだけどって。大丈夫僕がついてるよ。おめえはさっきでした結構パワフル。じゃあ、お前の前に出てくるから頭打っちゃったんだよ、お前の。あ、そっか。配信よろ。はお宮さんがよ。てか、あのキルなかったら俺の方が1キル上だから。配信してほしい。嘘ほんとあほんと。のが一緒じゃない？確か最後頑張って、11。マジふわっちで配信して。あ、ほんとだ。始まった。でもふわっちスマホアプリですけど、どうやって配信するの？直撮り？違う、直撮りだよ。